まずはじゃあ一曲聴いていただきましょう。デビンで、ドリームスティックス。うまい棒、うまいぞ、うまい棒、with my bro。 俺は手で持って、口で食べてる、yeah。 そして俺は手で持って、まだ口で食べてる、おい、邪魔すんなよ。なんでお前そもそもうまい棒食ってんだよ。うまい棒の PV じゃうまい棒食ってないよ、俺に。この野郎、ぶち殺したら、おめえのをして、してやるよ。最悪だ、それは。Yeah, yeah, yeah, yeah。マイボー、マイゾー、ダビン、ダビン、ダビン。うまい棒、うまいぞ、うまい棒 with my bro。 1個たった10円、10個買って100円、100個買って1000円、1000個買って万円。まだまだ買えるぜ、まだまだ食えるぜ。うまい棒、うまいぞ、うまい棒 with my bro。 1個たった10円、10個買って100円、100個買って1000円、1000個買って万円。まだまだ買えるぜ、まだまだ食えるぜ。うまい棒 with my bro、 うまい棒 with my bro。 コンポタ味最高、好き過ぎ過ぎ最高、安全運転代行。酔うわけそれないよ、お菓子コーナーマイゾーン。食い方マイク・タイソン、俺とお前対等。食い方が違うぞ、うまい棒への愛情、うまい棒への愛情。袋まで舐めてる、それがいいんでしょう。目の色変わってく、危険お菓子でしょう。うまい棒 with a smartphone、 うまい棒 with a driving、 うまい棒 with a talking、 うまい棒 with a living。 俺は手で持って、口で食べてる、ながらうまい棒、危ねえけどしちゃうぞ。うまい棒、うまいぞ、うまい棒 with my bro。 1個たった10円、10個買って100円、100個買って1000円、1000個買って万円。まだまだ買えるぜ、まだまだ食えるぜ。うまい棒、うまいぞ、うまい棒 with my bro。 1個たった10円、10個買って100円、100個買って1000円、1000個買って万円。まだまだ買えるぜ、まだまだ食えるぜ。うまい棒食べたい、アンテルファキンダイ。うまい棒ないライフ、アンテルファキンダイ。マジありえがない、アンテルファキンダイ。食べたら空フライ、アンテルファキンダイ。うまいぞサラダ、よりもチーズ、よりも明太、結局サラダ。酔いも水も甘いも全部知った上で、うまいのはうまい棒、うまい棒 is real one。食べたい食べたい、みっともないからルッカライブ。芯もちついても心配ない、うまい棒好きなら問題ない。チョコバット食うくらいならうまい棒チョコ味味わい。大大大大大大シュガーラスクはゲド穴がねえ。うまい棒、うまいぞ、うまい棒 with my bro。 1個たった10円、10個買って100円、100個買って1000円、1000個買って万円。まだまだ買えるぜ、まだまだ食えるぜ。うまい棒、うまいぞ、うまい棒 with my bro。 1個たった10円、10個買って100円、100個買って1000円、1000個買って万円。まだまだ買えるぜ、まだまだ食えるぜ。こんにちは、お疲れ様です。お疲れ様です。デビンです。うまい棒くれ。お願いします。どうもどうも、デビン君。チーズチーズ、こんにちは。こんばんはす。こんにちは。こんばんはす。今青森からですか？はい、青森自宅からですね。三沢、はい、うまい棒、まあ、追い出せなんですけどね。うまい棒追い出せ、うまい棒の曲なんですけど、はい、聞こえてるかな。うまい棒の曲はすげえ衝撃だったんですよ。我々のようなね、おじさんでもうまい棒はわかるし、これがこんなにこんなにうまい棒のことでラップができるのかっていうのは、やっぱすごい衝撃を受けたんですけど、まあ、だいぶ変な曲になってますがね。これもうぶっちゃけ聞くと、なんで作ろうと思ったんですか、この曲。なんで作った、そもそもその曲って1曲目なんですよね、自分の1曲目。ということは、はい、ラップしたのがこれが初めて。そうっすね。マジですか？うますぎるでしょ。それでラップがうまい棒作ろうって、はい、いや、あの友達とサイファーをしてたんですよ、うん、
その時俺まだ DJ で、うん、あのラップやもう全然やってなくて、ただ遠くで見てるだけだったんですけど、そうなんだ。はい、なんかもうその時になんかデビンも入れみたいな感じで、うん、まあ、ああ分かった分かったっつって俺手にうまい棒持ってたんですよ、ちょうどその時に。いやいやいや、うまい棒うまい棒うまい棒みたいな、マイブローっていうワードがそのサイファーで生まれたっていう。マジで、じゃあもうサビがそこで生まれちゃってるんだ、はい、このフックが。そうなんですよ。すげえな。ちょっと何それいきなり天才人みたいな。もう作っちゃえよって。初打席でそれ。え、じゃあそれしたらじゃあもうじゃあ曲にしちゃおうぜみたいな流れだったんだ。うん、本当そんなノリっすね。すごいね。え、ラップ、あでもサイファーとかでもラップをしてなくて、その時本当にマイクを初めて持ったというか、ラップ自体したらできちゃった。まあ、そうっすね、できちゃったんだ、はい、すげえなこれは。まあなんかあれだよ、まあ、デビン君見た感じ、まあ日本語は喋ってるけど、はい、人種としてはハーフ。ハーフですね。お父さんがアメリカ人、お母さんが日本人。なるほどなるほど。あれだもんね、三沢ってあの米軍基地の町だ。あ、もうすぐ近くなんで多いっすよ、三沢ハーフ。うん、じゃあもうでも周りでラップやってる子なんてのめちゃくちゃいるっていうことだよね。いや、それがないんですよね。そうなんだ。全然いなくて、うん、三沢だけで考えると同い年で2人しかいないですよ。え、あ3人、うん、あ2人か、2人しかいないですね。サイファーをやってたのはじゃあどこでやってたの？それはサイファー八戸なんですよ。あ、八戸まで出て行ってサイファーしてたんだ、はい、じゃあまあそこのそのヒップホップラップをやってる人たちとつながったのはそういうところに行くようになってからなんだね、はい、じゃあもともとでもヒップホップラップっていうのはすげえ好きだった。あ、めちゃめちゃ好きだったですね。めちゃめちゃ好きだったんだね、はい、でもラップはしたことがなくてやったらできちゃったっていう流れで。いや、まあそんな大したことないですよ。ワンフレーズ出ただけなんで。すごい。でもそっから自分で書いたんでしょ？あの、はい、そっから めちゃくちゃいいよね。なんかあの高度なリリックだなって思うあれだけどね。でも PV とかもすごいじゃないですか。ってプロモーションビデオも、あ、あれも哲也さんって人が、うん、三沢でカメラマンやってる人いるんですけど、うん、その人がぜひ撮らせてくれっつって。おお、いやでもこういう技術があったらね、撮らせてくれってなるよね。で撮ってる途中で、うん、もう編集してる段階の時に、うん、ワンツーさん、アボさんから連絡もらえて、うん、でちょっと何ですか、手伝わせてくれっていうので、うん、編集にワンツーさんが絡んでくれて。なるほどね、どうでした？あの曲ってでも話題になったよね、かなり。いや、もうなったと思うんですよ、ね、手応えはありました。なんか初めてのことで、でもそれってありだったですね。なんかなかなかみんなその話題にしようと思ったりとか、いろんなミュージシャンとかラッパーっていると思うんだけど、はい、なかなか一発目であそこまでバーンってくることってないと思うんだよね。まあ、いや、そうだと思うんですよ、ね、でも、はい、デビューがうまい棒で一発でいきなりドカーンっていった感じって、どういう気分であれを広がっていくのを見てた？広がっていくのは、どういう、まあ、広がすげえ広がってんなと思ってたんですけど、うん、そのなんつうんですかね、その時は、うん、なんつあんましなんか曲をどんどん出していこうっていうあれではなかったんで。あ、まだその時はそこまでそのラップ自体もやってみたぐらいな感じ。うん、もうほんと遊びで作っただけだったんで。すげえな。そっか、じゃあ遊びで作った、はい、で周りのこう先輩とかも面白がってやろうやろうってなったやつがドーンっていったみたいな、はい、逆にそういうとこが良かったのかなと思って、ね、あ、でもそれはあるかもね。狙ってなかったっていう、はい、たまたま最後の時に手にうまい棒持ってたからってだけの話だもんね。はい、元をたどればね。すごいストーリーだね、それ。なんかあれを出していろいろ変わったこととかってありました？こう有名になったわけじゃないですか、結構。そのおかげっていうのもなんですけど、うん、あの音楽自分でラップ作るようになったっすね。おお、じゃああれをきっかけにラッパーになっていったっていう。ラッパー、ね、俺自分で自分のことラッパーっていうの好きじゃないんですよね。ああ、そうなんだ。なんか違うなとは思う。なんて呼ばれたらいいの？でもアーティストって呼ばれるのもなんかシャシャってるですよね。ああ、わかる。俺もアーティストって言われるのなんかこっぱずかしいし嫌だよね。わかるわ、はい、まあ、ただ
ただのデミンなんで。ただのデミン、いいね。うん、まあまあ、でも強いて言えばミュージシャンなのかなっていうふうには思う。ああ、そうですね。音楽は作ってるわけだからね。はい。でも、ヒップホップ以外にも、まあ、DJ をやってるって言ってたじゃん、そのラップ。あ、そうですね。ラップする前から DJ はやってた、ね。うんうんうん。その DJ はどのジャンル、どんなジャンルやってたの？ DJ、 自分が好きなのはハウス。ハウスなの？ハウステクノ。めちゃくちゃ好きですね。でもまあヒップホップラップはまあ普通にめちゃめちゃ好きではあったけど DJ はやってなかった、はい。じゃあヒップホップラップに出会うのとそのまあテクノハウスに出会うのってどっちが早かったの？はい、出会いだけで言うんだったらハウスとかの方が全然早いですね。そうなんだね。はい、ハウスいいな、 DJ やろうって思ったきっかけってある？何でハマっていったの、ハウスって音楽を発見して。ハウス発見というよりかも、うん、お父さんがハウスめちゃくちゃ好きで。あ、お父さんの影響なんだ。はい、なんかもう気づいた頃にはもうハウスが家で流れてるったんで。ああ、やばい、そうなんだね。そうかそうか、じゃあもう小さい頃から自然にずっとハウス聞いてた状況だね。はい、へえ。じゃあもうその影響でじゃあもう自然に DJ やるようになって。そうですね。やりたかったんで。何歳から DJ やってるの？いや、そんな昔じゃないですよ。高校卒業してなんで、だいたい18歳、18歳、え、19歳とかか。今いくつだっけ？今21ですね。21か。でも、もう2年やってるもんね。でもラップとかのがまだ後だもんな。そう考えたら。そんな、DJ も備え長くないし、ラップも長くないけど、この力がすごいって。だってトラックも作ってるでしょ最近。はい、まあやってみれば、うん、まあ どうにかなるっつうか。すげえな。俺がとかじゃなくて多分やんないだけなんですよねみんな。ああね、やってみれば、ね、うん、案外どうにでもなるんですよ。どうにでもなる。別にあの プロの人をバカにしてるわけじゃなくて。まあでもそうだと思う、うん、ね、あのやるかやらないかのとこは超重要だと思うよね、はい、やってみようと思うことはすげえ大事だと思うよね。うん、そっか。じゃあもうなんかやりたくなったらやってしまうんだね。そう、やってみよう、やっちゃえばいいですね。なんか、まあ、ちょ、言い方は悪いですけど日本人ってなんか、うん、なんかを見ると すごいなっていう風に見ちゃうかもしれないですけど、うんうん、なんかちょろいだろうみたいな感じで入っちゃえばいいんですよ最初。ちょぼいだろうと思って入っちゃう。あ、ちょろい、ちょろいだろうと思って入っちゃう。ちょろいだろうと思って。あ、なるほど。今回余裕余裕ぐらいな感じで。はい、そんなんで入っちゃえば。うん。入りだけは。余裕かましていくっていうのが大事。はい。そういうマインドも。なるほど。じゃあ、あのうまい棒の時もまあ遊びだし余裕って感じだったんだね。はい、うん、もう作ったなら YouTube 上げちゃおうっつって。あ、ノリで行くんだねそこは。はい、だね、すげえ。じゃあまあ音楽をじゃあ作るようになったのってじゃあラップの後にトラックメイクってこと？順番で言うと DJ ラップトラックメイクみたいな。 DJ ラップトラックメイクですね。なるほど。どれが面白い一番？今どこに向いてる感じ？今結構トラックメイクに集中してますかね。やってみたらどうだった？でもちょろいと思って入ってやってみたら。いや、深いっすよ。そうだね、入りはやっぱりちょろくちょろくいけるでもいいけどやっぱり深さあるよね、やっぱどの道もね。深いっす、ね、まだまだ全然わかる。すげえわかる。それはとっかかりが大事だよね。そのちょろいと思ってやってみるっていうのはすげえ大事かもしんないよね。そっかそっか。なんかラップでさ、最初うまい棒から始まったわけじゃん。はい。で、まあその時はそのうまい棒のことを歌おうと思ってラップしたわけじゃなくて、たまたまうまい棒を持ってったからスタートしたわけでしょ。その次に作った曲っていうのはどんな曲で、ちゃんとそこからあのこんな曲を作ろうって思いながら作ったっていう。いわゆるそういう曲はほとんどないですね。ないんだ、ないんだ。はい。ノリで生まれてっていう。ノリで、だビート聞いて。うん。あ、なんちゃらだなみたいな。おお、なるほど。じゃあ、橋だったらあのビート聞いて、うん、お、いやいやいや、橋だなこれ。おお、橋なんですよ。橋。ちょっとじゃあ橋の曲も一回みんなに見てもらっていいですか？
せっかくなんで行きましょう。1曲目がうまい棒で2曲目が箸って、でもすごい身近なものだよね我々の生活にね。その辺リアルだなって思うよね。深いところから出てきてるっていう感じだもんね。やっぱその辺のねこう身の丈感すげえいい。聞いてもらいましょうか。ケビンのチョップスティックス。箸、俺なら持ってる箸、俺は使ってる箸、みんなを残しはなし、なし、フォークスプーンとかなし、なし、なし、割り箸好き俺たち、なんでも食ういた箸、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 俺なら持ってる箸、箸、俺は使ってる箸、箸、みんなを残しはなし、なし、フォークスプーンとかなし、なし、なし、割り箸好き俺たち、なんでも食ういた箸、見て、look。これが箸 Don't 食事制限 Don't I'm still fucking die からまだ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 食べたい食べたいもの食べる、俺なら箸使う Chopstick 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 世界のみんなはフォーク日本人使ってる箸箸割り箸使いやすい安お魚レンジでチンされてる隣で貧乏でじいさが出るその隣にまたばあさんがいる年取っても使ってるのは箸まあ、先生 teach me 箸先生使うのちょい難しい気づけば身近に箸箸持ち歩くはマイ箸箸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 箸俺なら持ってる箸俺は使ってる箸箸みんなを残しはなしなしフォークスプーンとかなしなしなしバリバリ好き俺たち何でも食ういた箸箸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 俺なら持ってる箸箸俺は使ってる箸箸みんなを残しはなしなしフォークスプーンとかなしなしなしバリバリ好き俺たち何でも食ういた箸 I don't give a fuck with a fork yeah, I don't give a fuck with a spoon yeah, これは俺の箸だだから好きに使う箸箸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 この際両手に箸箸菜箸少しださいチョプティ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 お箸で掴んで直線直線左利きの左いや右利きスワンじゃねえダメ俺アンテナファキンダイエイお箸を愛してたいエイ俺アンテナファキンダイエイお箸を使ってたいエイ C 名よりお金この手では掴めない俺 my name デビンデビン俺なら箸でつまむ箸箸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 えい聞きたくないつまらない話えい箸箸箸箸俺なら持ってる箸えい俺は使ってる箸箸みんなを残しはなしなしフォークスプーンとかなしなしなし割り箸好き俺たちえい何でも食ういた箸箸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 えい俺なら持ってる箸箸俺は使ってる箸箸みんなを残しはなしなしフォークスプーンとかなしなしなし割り箸好き俺たちえい何でも食ういた箸はい、聞いていただいたのはデビンでチョップスティックスうまい棒から急に、まあこの画面ではね、うまい棒を箸でつまんでるけどねちょっとつながりを連想させる何かをやってるけど、これなぜ、なぜ箸？2作目語呂がいいじゃないですか、そもそも箸って 箸の語呂っていうのを俺も考えたことなかったけど箸っていうなんかもうそれこそ曲でもやってるんですけど、連呼するとなんかめっちゃかっこよくないですか。ああでもなんか締まる箸って、うん、あとちょうどいいバカっぽさっていうちょうどいいバカっぽさね、うん、トラップなんでなんかその光景はバカじゃないとなと思って。なるほど、語呂がいいのとちょうどいいバカっぽさで箸っていう、はいまあ、箸自体にすげえ特別な思い入れがあったとかはないの？なんかすげえ箸の持ち方が汚くて怒られたことがあるとかそういうのはない？いやありますけど、うん、あるんじゃない？別にいやありますけど、そんな、まあ、ちゃんと持てよぐらいですかね。あ、別に
そこまで思い入れもなんないで生活そこらにあって響きが良かったみたいなことなんだろうね、うん、なんかちょっとハッシュハッシュみたいにハッシュハッシュいやだからかもしれないですかね、ゴロがいいってのは空耳感って確かにね、あるかもしれないハッシュは何どうでしたこれは反応、周りの反応とかはハッシュこの時あなんかもう裏を取ってくるあたりみたいな裏を取ってくるあたり、あビート的にってこと？はい、ビート的に。フローが評価されたっていう。でもなんかこの辺からじゃあもうこうラップで結構みんな反応あるぞっていうのとか、はい、こうなんつうの手応えは感じた感じですかねこの辺はもう。そうですね。そのあたりにあのサルっていう、うん、左に流れるっていう。人がラッパーがいるんですけど、はい、ちょっとフリースタイルで結構今調子いいんですけど、うん、その人から連絡あって青森の人なんですけど、はいはいはい、その人がなんか橋いいねっつって、うん、俺リミックス作らせてちょうだいっつって、おそっからもうリミックス作ってで今 PV も上がってるんですけど、橋のリミックスが作られているっていう、ね、すごいねでも本当打てば響くような感じで。でもやっぱ反応するラッパーはいたわけだね、目ざとく発見して。それまでその青森とかのヒップホップシーンにいたわけじゃないじゃん、デミン君が。そうですね、本当、ね、ポットでっていうか、うん、まさしく YouTube で発見されてみたいな。そうですね、すごいね、 YouTube ドリームがここにもいやいやいや、すごいな。でこの後に作ったのが均等乗れないセンズボーイ、ね、ドラゴンボールネタですか。はい、アニメドラゴンボール好きなんで。あ、普通に好きで。はい、思い入れがあって。はい、もうこの辺からはじゃあドラゴンボールの曲作ろうみたいな感じで作ったの、それともまた。いや違うんだよ、それも違うんだ。ビートビートっつうか、もう、うん、均等乗れないセンズボーイってやばいじゃないですか。やばい、ね、やばい。もうそれだけですね。やっぱり一発ワードがこうフレーズが浮かんだらこう膨らまして、もうそのフレーズっていうか、もうやばいじゃないですか。もう均等乗れないセンズボーイ。もうそれ以上でも以下でもないんですけど、言葉の説明はいらないっていう感じだよね。はい、いい。これはもう自分でのトラックです。あ、これはそうですね、初めて自分でトラック作ったやつですね。ガバガバなんですけど、いろいろ作ったっていうよりもなんかガレ版の素材があるじゃないですか、元からの使えるやつが、うん、それをぐちゃぐちゃさせて作った感じです。なるほど、ちゃんと腰痛しもねトラックしてるからね、これはね、はい、うん、もう使えるものは使っちゃった方がいいよね、早く。そうですね、ガレ版なんで初めては、うん、手っ取り早いっていう、ね、この時期がちょっと好きなんです、デビン。うん、キントーンの後の、はい、おにぎり畑のばあちゃん元気出したね気が持ってきて、なんかちょっとこうおにぎりおばあちゃん元気だ、なんかほっこりした感じっていうか、ちょっとなんつうの、題材がファミリー感によってるとかあったかい感じがするけどこの時期はなんか、じゃあおにぎり聞いてもらえる。おにぎり聞きます。うん、おにぎりちょっと一回聞いてみましょうよ。おにぎりはもう中毒性ですね。中毒性、絵がまた、これ絵俺描いたんです。エビマヨのおにぎり買ってよ。ダメよ、おにぎり握ってみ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 、握ってみ、おにぎり握ってみ、いつでもどこでも
でも食べたいおにぎり。俺何食べる決まってる。エビマヨとかいろいろ。毎日毎日コンビニでおにぎり買う。毎日毎日お金をかけて食べる。おにぎり。何でもいい。食べたい。糖質たっぷり。おにぎりアンブリブリ人生経験おにぎり。おにぎり食べたらブリブリ。えい目の色変わってく。好きな時に好きなおにぎりを食べていく。食べたい。好きな時に好きなおにぎりを選んでく。選ぶ。好きな時に好きなコンビニでおにぎり買う。コンビニ俺は大好き。毎日おにぎり食うや。おにぎり握ってみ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 。えいおにぎり握ってみ。お前無理。俺も無理。右手にエビマヨ、左手に塩握り。握ったことないおにぎり。結局コンビニ御用達。自分で握るつもりない。食べたら食べたでブリブリ。おにぎりアンブリブリ。コシヒカリさらにブリブリ。のり2枚重ねパリパリ。えい目の色変わってく。人それぞれ好きなおにぎりを食べていく。食べたい。人それぞれ好きなおにぎりを選んでく。選ぶ。人それぞれ好きなコンビニでおにぎり買う。コンビニみんな大好き。十人十おにぎりや。おにぎり握ってみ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 。毎日毎日コンビニでおにぎりを買うデビン。コンビニにはたくさんのおにぎりがある。いつも通りエベマヨか塩にぎりかを買おうとするが、どちらも売り切れている。デビンは何にぎりを買うのか。次回デビン手巻き寿司を買う。絶対見てくれよな。最後のオチが意外すぎてちょくらった。自分でも忘れてたつもり。今それ次回予告知らねえよって。塩にぎりどっちが売り切れたって知らねえばそんなことなってる。すごいね、これはすごい。いやすごいね。いやでもおにぎり握ってみって言ってるくせに自分では握る気がないとかもすげえ最高、ええ、これ面白いな。おにぎりブリブリってのと。おい、あの何の路線といえばやっぱ田舎好きじゃないですか。そうですね。毎朝畑のばあちゃんを聞いてほしいんです。もう聞きましょう、聞きましょう。聞きますか。ちょ連続でちょっと、はい。Go ばあちゃん、Go ばあちゃん、耕してばあちゃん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 。枝豆、かぼちゃ、ほうれん草、耕してばあちゃん。白菜、キャベツ、人参、Yeah、耕してばあちゃん。大根、玉ねぎ、ブロッコリー、耕してばあちゃん。アスパラ、キュウリ、ピーマン、ネギ、欲しがってるよ全身。君のためなら俺は変身。新鮮野菜ばあちゃん、ばあちゃん野菜新鮮。つまりいいも悪いもあなた次第。次はどこの畑耕すのかい。どこもかしこも傷だらけ。ばあちゃんたちの腕は試される。でっかい釜よりちょうどいい釜、その方が使いやすいかな。あまり無理すると腰に来るから。でもとにかく今はタナブ。タガタガ痩せ痩せ、種種負け負け、ちょっとちょっと待て待て、これは遊びじゃねえ。たまにしちゃうぜ大失敗。でもこれが憧れのマスウィーライフ。俺の服装ばあちゃんスタイル、おかげでどれもこれもノー心配。みんな食べとけほうれん草、元気もりもりきっとみなぎるよ。ばあちゃんラブがぎっしりと、きっとポパイもこれじゃびっくりよ。耕してばあちゃん、
Go ばあちゃん Go ばあちゃん耕してばあちゃん Go ばあちゃん Go ばあちゃん耕してばあちゃん Go ばあちゃん Go ばあちゃん耕してばあちゃん Go ばあちゃん Go ばあちゃん耕してばあちゃん枝豆かぼちゃほうれん草耕してばあちゃん白菜キャベツ人参 Yeah 耕してばあちゃん大根、玉ねぎ、ブロッコリー耕してばあちゃんエイアスパラ、キュウリ、ピーマン、ネギよいしょ、ほら耕せよいしょいい畑ができるよ、yeah. 俺なら俺を耕すぜアンテルファキンダイどうせまたどうせまたうダメになるダメになるしかし耕す耕すこれは俺マイ俺のためきっと人生みんな一度きりつまりワンチャンスつまりワンチャンス耕したいところは耕すぜよいしょほら耕せよいしょ年取ってからじゃ遅すぎるねえばあちゃんねえばあちゃん別に悪い意味じゃないよばあちゃんごめんねLet's go 耕したいアンテルファキンダイ夢見てたい死ぬまで死なない他の畑も耕したいまだ食べたいアンテルファキンダイ耕したいアンテルファキンダイ夢見てたい死ぬまで死なない他の畑も耕したいまだ食べたいアンテルファキンダイ耕してばあちゃん Go ばあちゃん Go ばあちゃん耕してばあちゃん Go ばあちゃん Go ばあちゃん耕してばあちゃんGo ばあちゃん Go ばあちゃん耕してばあちゃん Go ばあちゃん Go ばあちゃん耕してばあちゃん枝豆かぼちゃほうれん草耕してばあちゃん白菜キャベツ人参 Yeah 耕してばあちゃん大根玉ねぎブロッコリー耕してばあちゃんアスパラキュウリピーマンネギこれもすごいね耕してばあちゃんっていうやっぱ語呂がいい。いいっすよ。もちろん。語感がいい、うん。語呂がめちゃくちゃいいっすよ。これもこれは何？降ってきたの？これも。これはビートを自分で作ってて、うん、でやべえなこのビートっつって、うん、あ爆笑してたんですよずっと。あ自分の作ったビートだけで爆笑してたの。うん、まず自分作ったビートだけで爆笑してて。自分のビートだけで爆笑はちょっとやめて、はい、でこれどうするどうすると思って、ちょっとわかる。これはあの題名から決めたっすね、この曲は。うわやばいな、はい、で、これはばあちゃんだろうと思って。うん。でもそれでとりあえず一日終わったんですよ。ビートで爆笑してばあちゃんって思いつくのに一日一日で。素晴らしい。もう笑いすぎて、うん、もうその日はそれでやめて、で次の日に、うん、歌詞書いてビート聴きながら、うんうんうん、言葉入れてってうおすげえなすげえ瞬発力だねもうねあとあの自分が受けた瞬間からの瞬発力がすごいねまずあじゃあもうそうやってビートからできるパターンもあるんだねはいえおにぎりはおにぎりおにぎりおにぎりはあでもおにぎりもビート聴いてうんそれ自分で作ったやつじゃないんですけど、うん、ビート聞いて、うん、おにぎりだなって、あなんかおにぎりだなっていう、おにぎりだなって、おにぎりだなっていうかおにぎりってフリースタイルで作ったんですよ。おおはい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 、うん、だからあのもうビート聞いて、うん、あの歌詞入れてみるかって言って、うん、もうフリースタイルでバンバン出たのがそれだったんですよ。じゃもう本当なんかとにかくやってみるっていうところから、はい、こう降りてきたらそれを捕まえてる感じだよね。ガッつってね。はい適当さっていうかトラップには俺適当さとバカっぽさが大事だと思ってるんで、うん、なるほどトラップには適当さとバカっぽさねなんかでもデビン君の曲を、まあ、こう今までこう聞いてた中だといわゆるその不良性っていうか怖い感じとかは一切ないじゃないそうですねそういうシーンとかは別に興味がないいやそっちめちゃくちゃ好きっすよあ好きなのは好きなんだねはい聞いたりはするけどふざけてるのの裏にちょっとそういう意味合いのものを入れたりとかちょっとやんちゃな言葉が入ってたりとかする、はいうん、なんかその温度感みたいのが結構、はい、好きですね自分でも好きみたいなところは、はい、じゃあ周りの友達とかすげえ悪いやつなのひょっとしていやそれはないですよそれはないクリーンなんでF8C はクリーンなんでそれが何よりだと思うけどそうかそうか、はい、まあでもあれちょっと音楽DJ をやり始めたのが高校ん
高校出た。高校卒業して。卒業してでしょ。で、それまでは別に音楽はやってなかったんだよね。はい、もうやってなかったですね。じゃあ本当に聞くだけ。小学生、中学生、高校時代を送ってたのか、結構興味があるんですけど。どんな感じでした、うん、じゃあまず小学校時代、どんな子だった。小学校時代ですね。うん、岡三沢小学校って言って、うん、あの三沢の学校なんですけど、うん、基地がめちゃくちゃ近くて。基地の近くの。はい、うん、なんでもうクラスに 2,3 人絶対ハーフいるっていう、あ、うん、そういう状況、その中で育ってて、うん、でまあやんちゃだったみたいですね。やんちゃだったみたいってもう覚えてないぐらいの感じ、はい、いやなんかあの俺も結構すぐ手が出るガキだったみたいで、うん、結構あの喧嘩してやっちゃったり泣かしてやっちゃったりっつって、あ、そうなん、お母さんのとこに電話かかってきてたみたいで。なるほどなるほど、割とやんちゃな、やんちゃ坊主な感じで、やんちゃで、あとめちゃくちゃふざけるのが大好きで。どんな感じなの？もう普通にあのやっぱりちょっとちょいやんちゃぐらいなグループみたいなの組んで、まあ、かわいいレベルですね。そうなんだ。なんかガキ大将的なあれとかだったの？ガキ大将、うん、ガキ大将、なんかちょっとこう、まあでもそれに近いかったかもしれないですね。おお、なるほど。やっぱこうグループがあったわけだ。そっか、結構小学校の時は調子こいてたですね、調子こいてた、小学校の時は調子こいてた、はい、でそこで中学っていうのはどんな感じで入っていくの？そのまんま小学校のメンツで行くのか。ああ、まあ仲いい2人は一緒に行ったんですよ。あ、そうなんだ、うん、はい、でも中学校で、うん、なんか俺だけ、うん、あの1から5組まであったんですけど、うん、友達2人が1組で、うん、俺だけ5組だったんですよ。そうなんだ、うん、はい、離れちゃったんだ一人だけ、うん、はい、うん、まあ最初のうちは、まあ、何とも思ってなかったんですけど、うん、途中から、うん、あのその友達2人の1組がなかなか悪いクラスで、うん、その友達がグレたっていうか、なんかちょっと悪っぽくなってて、はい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 、うん、でそっからあんまし絡まなくなってて。あ、そうなんだ、はい、はい、今はもうめっちゃ仲いいんですけど、うんうんうん、やっぱデビン君としてはそのグレた方向にはそれほどやっぱ興味はなかった。なかったっすね、だって、その面白そうじゃなかったですもんね。あ、そうなんだね、やっぱ面白い方に惹かれるわけだね。その頃って何にハマってたの？中学カードゲームですかね。カードゲームか。カードゲーム、あとボクシングやってたんで俺。おお、 その時ですね、もうボクシングとカードゲーム。すげえな、運動とカードゲーム、はい、カードゲーム、何、遊戯王とか、その時は。俺らの世代はデュエルマスターだったっ、ね、デュエルマスターズだ、でバトスピも出てきたあたりだったですね。まあ、周りもまあ普通にみんな夢中になってやってた感じ、ね、はい、やってますね。そっかそっか、もうの学校でやってよかったんですよ、カードゲームを。それ系の自由だね、それはね。もうめちゃくちゃ自由で、もうその分いろいろトラブルがあったんですけど。トラブルがあったの？カードゲーム。いや、誰かが誰かのカードを盗んだとか。あるんだ、そういうのが。あるですね。まあガキなんで中学校つっても。そういう時があった時はね、どうやって解決するの？いやもう先生に言うやつはもちろんいるんで。うん、スリッチが、いるんだ。まあ基本的に先生に言われて、うん、俺は取んないし取られたこともないですけど、うんうん、先生言ってて、なんつうの、1学期はもうカードゲーム禁止みたいな。ああ、まあ、そいつのせいで全員ができなくなっちゃうみたいな、はい、これ連帯責任でね、こういうのがある、はい、あるんだね。ルールを破ると面倒くさくなっちゃうみんながね。なるほど、そうか。で、勉強はできたんですか？勉強は全然できない、全然あんまできなかったですね。あ、本当、好きじゃなかったんで。そっかそっか。中学校入ってあのあいうえおの書き順を教えてもらってた。そのマジで中学で、はい、相当勉強してなかったね。まあ左利きだったっていうのもあるんですけど。あ、なるほどね、いろいろあるんだね、はい、そっかそっか。でもまあ高校はどういう高校なの？普通校、共学？普通校ですね。共学バカの普通校っす。へえ、バカが入るような。高校時代近くにイオンがあったんで。イオンがあった。もうじゃあ下田のあれですか、もう学校帰りは必ずイオン行くぐらいな。イオン行って、はい、テスト週間なんてもう天国ですよ。天国？はい、イオン行って映画館で映画見て、うん、で映画見終わった頃にはもう
3時4時とか。あ、そっか。ちょうどいい帰る時間。なるほど。イオンでじゃあ遊んでたんだ、めちゃくちゃ。はい。高校時代にじゃあハマってたのが何？あの中学の時はね、あのボクシングとカードゲームだったけど。はい。ボクシングは高校に入ってやめちゃったんですね。あ、そうなんだ。高校1年生のうちはやってたんですけど、うん、2年生でバイトしたいっつって、はいはいはい、やめてバイトしてたんですね。やっぱマニーが大事だからね、そこはね。でそれともう一個、そのバイトした金で、うん、プレイステーション4を買って、おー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 、でそゲームですね、もうゲームばっかりだ。ゲーム好きなんだ。はい、FPS やってたんですね。 FPS やってたんだね。おー、はい、すごいね。なんかこうすごいゲームがめちゃくちゃ好きなことはだいぶ分かった。なんかゲームはずっと好きなんだ。いやもうだからそんな大したことしてないんですよ俺。うん、まあでもすげえリアルだな。あったかって言われれば、なんか思い出せばあったかもしれないですけど、うんうんうん、そうなんかあんまし記憶に残ってないですか。楽しかったっていう記憶があるんで悪くはなかったと思うんですけどそれ一番いいよ、楽しかったっていう記憶だけ残ってるじゃあ割ともう楽しく過ごしてたんだね、うん、はい、え今は どう何をしながらこう音楽活動をしてるんだ。あ、普通に働きながら普通の仕事をしてるんだ。普通の仕事を。なるほどなるほど。介護やってるんですよね自分。介護だ、結構大変だね、はい、じゃあね、資格の勉強しながらつって。あ、そうなんだ。でもどうですか、なんか音楽ね、音楽と仕事だったらもちろん音楽のが好きだろうし、はい、ゲームのが好きだろうしっていう、はい、でもできればね音楽でやっていきたいっていう気はある。やっぱり音楽でやっていきたい、うん、でもなんかうん、音楽で食っていけたらそれはめちゃくちゃ楽しいと思うんですけど、うんうんうん、多分俺は途中で絶対飽きるんですよ。飽きちゃう、そうなの、うん、まだなんとなくそう思って、ね、だからなんかやりながらやってるのがちょうどよく楽しいかもしれない。なるほど。今でも確かにその収入源は別にしてやりながらでもこう自分のペースでやっていくっていうのが結構多いから、はい、本当無茶してこれだけで食っていくってなると逆にそういうのは絶対したくないですね。うん、今ちょうどいいかもしれないね。流れっつうか。でもどんくらいそういうのに任せようと。どんどんあのもう曲ってすごいペースで作る方なの？結構。俺めちゃくちゃもうバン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 作るですね。だよね。だってもうアルバム出してるもんね。はい、アルバムってから EP のつもりだったんですけど、なんか多分曲数多かったからか、うん、なんかアルバムになっちゃって。アルバムになっちゃったってやばいね。EP を作ってるつもりが。マサイだな。まあ、自分としてはあれは EP、うん、EP でも何曲入りたいこれ、はい、結局14曲。立派なアルバムでも14曲入ってるやついないで、あんまり、はい、なんかアルバム作るんだったらもうちょっと流れが気持ちいい感じに。あ、なるほどなるほど、はい、なるように。そういうこだわりだね。そうかそうか、ね、別にこれ自体にはストーリーはないんだね。並びとかストーリーはないですね。俺やるなら絶対ストーリーつけるなるほどなるほど。1個でかいお題決めて、ほうほうほう、それでアルバム。すげえな。ちょっとせっかくなんでアルバムから1曲聴いてみたいんですけど、ちょっと自分で気に入ってる曲とか、はい、みんなに聴いてほしい曲。自分が気に入ってる曲、うん、すごいけどね、タイトルをね、出ると、なんでもいい。いや、本当のドストレートで自分めちゃくちゃ気に入ってるのは、今夜は焼肉美味しい&ソープなんですよ。お、今夜は焼肉美味しい&ソープ。これやばいっすよ、これは。ってすごいな。じゃあちょっと聞いてもらいましょうか。今夜は焼肉美味しい&ソープ。みんな、焼肉食ってるかい？食ってるぜよしよし。じゃあ、あの今日は最高の焼肉を食べてってくれ、ありがとうって話マジでいくらでも食っちゃうよ。いっちゃおう、うん、いいね、レッツゴー。今夜は焼肉おいしい演奏フロムスーパー買ってくるゲンタレソース。う、今夜は焼肉おいしい演奏俺なら持つおいしい酒飲まいか。ウォーYo yo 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 マジか、ベリーお前肉食うの早すぎだ。はいはい、あっちにホットプレート、肉食ってりゃ水とか飲めねえぞ。ソースかけ肉、肉フガイト、イートフライ返しみたいにするミートウィップ。ホルモンいらない、いらない、ハラミカルビ、カルビ熱いお肉、ウッウッ冷まし、タレこぼしの白黒クラブ、
できた肉とっこなくなる。とんがり美味しい厚切りベーコン、野菜もあるからおいでよビーガン。もうないない。ルカライブライブ、ヨパライブライブ、ノーアモライブ。最初役もやしもやし、ドンタッチドンタッチ。今夜は焼肉おいしい演奏演奏。よしみんな、火の上に大量の肉を並べてくれ。了解。野菜はどうする？ちょっとだけ置いとこう。オッケーオッケー。待って、この肉超焦げてる。焦がしたのはお前だろ。焼肉お前が食え。いただきます。あと火下げとけ。お前は焼肉マニアがお通りだ。砂漠のほどほどココナとシビア、山中にパムチム盛り付けな、生レモンサワー忘れんな。ナルとか用の小皿にはまずコチュジャンとニンニクをぶちまけた。肉バカ食えばなり弱気が、だがとなちでこと気にすんな。肉界ほくるまるでハンター、肉さの前フィッシャーなミーター、モード使い分けるサバイバー。肉から発売フェボリータ鳥せせりもたらふく食うわ。和牛は腹く出す、なぜかな。だからカツ人間のカツもうわからす。焼肉スワグラップ、こだわりマイスタイル、ベビーナム焼肉バーナーバーナーたくさんガム。今夜は焼肉おいしい演奏演奏。フロムスーパー買ってくるゲンタレソース、うん、今夜は焼肉おいしい演奏演奏。俺なら持つおいしい酒飲まいカップ。Wow。聞いていただいたのは、今夜は焼肉美味しい&そう、美味しい&そうっていうのやばいね、分けてるんだねそこはね。美味しい&そうっていう、美味しそうではなく美味しい&そうっていうね。特に意味はないですけど。意味はない、やっぱり語呂がいい。で、気づいてるかもしれないですけど、ビートがドリフなんですよね。そうそう、そこやっぱそこだよね。そこだって世代とか全然違うじゃん。なぜそこ、ちっちゃい頃、そうですね、なんかの再放送とかでちょっと見てたんですけど、うん、でも全然世代ではないですね。だよね。でも、はい、まあ、サンプリングというかカバーしてるんだけど、はい、あの部分をあれ、はい、なんでやろうと思ったの、思いついたの。そうですね、その部分をサンプリングして、うん、曲とかビート作ろうと思って。それ自体もだいぶ前に作ってたビートで、うん、あ、そうなんだ、うん、ビート自体は、はい、で、別に志村けんが亡くなったとかそういうの関係なく、ほんとずっと前から作ってたビートで。でそれで、うん、わー、これで焼肉の曲作ろうと思って。今ね、全然ドリフと焼肉が俺の頭の中でまだ繋がってないんだけど。多分そこは繋がりはなくていいんだよね、そんなに。いや、全くなくていいです。あ、よかったよかった。全くないです。ドリフと焼肉何かなと思ったけど、やっぱその繋がんないところがやばみが出てる、やっぱそこは。うん、でもドリフのね、ドリフ大爆笑のあそこをサンプリングしようと思ったのは調子がいいからとか、そういう理由、単純に調子がいいです。あれはめちゃくちゃ調子いいですね。フィーリングだよね、やっぱそうだ、間違いないと思う、それは。しかもなんかあそこがなんかサビじゃなくてためになってたじゃん、なんか。すげえ面白かった。すごいな。もうサンプリングしてますよね。してますね、やっぱサンプリングしたく何かがありますよね、やっぱ魅力的な。やるっすよ、あれは。すごいな。ちょっとアルバムからもう一曲聴いてみたいな、俺は。なんかおすすめの、デミン君おすすめの。おすすめですかね。どうしよう。自分は「Hey デミン」って曲が。Hey デビン、自分の名前が入ってる曲、はい、じゃあ、これはめちゃくちゃ大きいです。デビンで Hey デビン。Hey, hey, Siri. Hey, 俺を起こすためになる目覚まし、wow。 あなたは言うポケットの中好き、でもまだ4時、そんな焦らずに、wow。 今日は待ち、またペイデイ、あなたに変わったらしいフォンケース。画面割れてるのはもう忘れて、俺にもっといろいろ教えて、
でも嫉妬はなし Hey Siri そういうのが俺の経験値に俺あなたの顔気になりすぎ今調子どう Hey Siri Hey パペラブセイハロトマニューシリ iPhone 持つ右デビン左利き呼び出す Hey Siri 反応する君 OK Google では無反応な君 Wow お昼になりこんにちはドから出るその自信は君の魅力は道だガラスの靴履けないシンデレラ Wow 充電は 20% ただのフォンじゃなくてマイノークルセラジョってばらまくの俺シリと駆け抜けるシリ Oh Hey Siri もしもし Hey Siri 俺は Bluetooth で君につながる Hey Baby もしもし Hey Hey Debbie, もしもし Hey Debbie, あなたは知りで俺のために Hey Debbie, 今は調子はどうなの Hey Debbie, もう起きる時間よ通知遅れよあなたの画面に通知遅れよあなたの画面に早く気づいてもらうために通知音ちょっとだけ高くする君はどうして私のことは地面に落とすの最近 PS4 を買ったのね任天堂スイッチも超いい感じ、hey、もっと私が遊んでよ、hey、最近のゲームダウンロード、wow、よく使うアプとかアップデート、hey、私にキスせてよ充電は 20% なら赤くなるこっちゃはイヤホンじゃなくて充電器じゃなきゃ喧嘩聞こえないふり Hey Debbie もしもし Hey Debbie 私はシリであなたのために Hey Debbie もしもし Hey Debbie 私はシリであなたのためにHey Debbie あなたは知りで俺のためにきいていただいたのは Hey Debbie でした。ロマンチックな感じだね。でもねこれね、そうですね、 iPhone と Siri、 Siri と俺みたいな、うん、Siri、 Siri のパートを歌っているのはデビンです。デビンが歌ってんの、ボイス変えて歌ってるって感じ、はい、なんだ、機械っていうか、うん、買ったんですよ。それで遊んでみようと思って、うん、ちょっといじってやってできたのがこれですね。なるほど、声を変える機材を手に入れて、はい、手に入れて遊んで作ったのがこれ遊んでてこれできるのはすごいな。言ってることとかね、結構もうなんかちょっと詩的な感じでロマンチックなこと言ってるみたいな感じで、はい、これはすごいな。ちょっと今まで そのチャットの方のコメントを今更読んでみようと思うんですけど、はい、あれですね、シカゴっぽいっていうエヌザウィアードさんも言ってますけど、何がシカゴっぽいのかあれでしたけど、最後まで聞いたことなかったわっていうのはあれですよね。さっきのなんだっけ、うん、おにぎりだ、おにぎりの、あ、おにぎりおにぎりの、あそこまで聞いたことなかったっていうね。ゆうたさん、デビン大好きだよ、元気出してねが一番好き。おう、ゆうたさんは知り合い、友達、どのゆうたさんか分かんないです、分かんないけど、もうファンですよ、僕は。元気出してね人気ありますね。元気出してねはめちゃくちゃキャッチーなんだ、キャッチーなんだ。あと面白いのがそのキーンスラさんのハイスペック、違う、職場でのあだ名ハイスペックっていう。いや、それですね、俺、職場とかであんまり喋んないんですよ、俺。あ、そうなんだ。もうなんか、なんていうんですかね、あんまし自分を出したくないっていうか。なるほど。俺、おかしいんで。おかしい。なんか、なんていうんですか、変なことを言えないし、やっちゃダメなんで、もう基本的にあんま喋んないで、はいとかしか言わないんですけど、ね、介護でおじちゃんおばあちゃんに衝撃を与えちゃいけないもんね、変なこと言ってね。で、もうそれでも
ただひたすら仕事してるんですよ。そう、超真面目に働いてるわけだね。はい、そしたら裏で呼ばれてたのが、うん、ハイスペックっていう。すげえ。それがファッと耳に入って聞こえてきて、うん、つってなんか誰かのあだ名をじゃんちょっとおば様たちが決めてて、うん、でなんかで俺だと思って耳傾けたらハイスペックってハイスペックって呼ばれてた。真面目に自分を出さないように働いてたらハイスペックって呼ばれてたってやばいね。はい。そうか、そうちゃんと働いてハイスペックって呼ばれてるほどの働きを見せつつこんだけの気の狂った曲を投下してるっていう、ね、仕事はちゃんとやるんですね。なかなかのものですよこれ。今後デビン君はこうこのペースで曲を作り続けていくわけでしょ。でもずっとまあやれる範囲では、うん、このなんかどんな風になりたいとかあります、この続けていく上でこの活動を。どんな風になりたい、夢とか、この活動でどうにかなる、何かしたい、どっかのライブに出るとか。ああ、でもめちゃくちゃステージの上でロックしたいですね。変な曲でロックしたいです。変な曲でロックしたい。もうでっかい、もうフェスとかでね。はい、なんかの普通のかっこいい曲じゃなくて、うん、え何これどういうことみたいな曲でみんながバカみたいにぶち上がってる、まあ、バカなリリックでぶち上がってる、当たり前だからね。やっぱ変な曲で上げてると想像したいですね。わかるわかる。じゃあもうとにかくちょっとでかい会場でね、今ちょっとね時期的にあれだけどね、まあ厳しいですけど、うん、でもそういうね、これを見てる人でそういうね機会があればデビン君を呼んで変な曲でガッチリみんなをロックするとこを見たいと思いますね。ほんとね、変な曲で、うん、本当に変な曲じゃないと、本当に変な曲じゃないと、なんか本当なんか何の使命感みたいな。どういう使命感持てるか分かんないけどね。会場ブワーぶち上がったらやばくないですか、うん、やっぱそこをね、それこそもうその熱気で肉が焼けるぐらいの、熱すぎてね、変な肉が、はい、焼肉って言ってるのもんじゃん、だってその熱気で肉が焼けるくらいのみたいな。まあでもなんかね、いろいろね天才型だなって思った。しててじゃあなんか直近の予定とかリリース物とか最近出したものとかっていうの紹介してくれます。ああ、そうですね、最近 YouTube にそのスーパーデビンビジョンっていう、うん、EP 出したのの、うん、何でもドゥーイング、何でもドゥーイングっていう曲の PV、うん、MV ビデオを出したので、はい、ぜひぜひチェックで、チャンネル登録もねしてもらって、チャンネル登録も、あ、これは違うけど、ね、まあ、これも、うん、他のもデビンのもガンガンチェックしてくださいと、登録して、はい、じゃあもう時間もそろそろなんで、じゃあこの、何でもドゥーイングを見ながら、デミン君お別れということで、また曲作ったらこれ出てよ。いや全然楽しんでいくらでも出ますよ。うん、じゃあまたありがとうございます。じゃあ最後自分の曲の紹介をして PV を流しましょう。はい、じゃあデミン君紹介してください。この曲は何でもドゥーイングという曲で、何でもやりますせ、やってますせ、うんうん、何でもお任せって感じの曲なんで、うん、まあ聴いて何でも挑戦していけたらなと。イエス、じゃあお願いしましょう。じゃあ何でもドゥーイング行きましょう。行きましょう。ちょっと待ってベイベー、暇してるわけじゃねえぜ、金使うことが名言、手のわけ椅子に座りゲーム、何でも経験経験待ってるペイデイペイデイ、 Anything I'm doing doing doing。 こんにちは、す、あざす、あざす、あざす、お願いします、デビンです。見てこのグリーンバッグ、かっけーだろ。俺この前俺のブローと海に行って撮ってきたやつ、イカスだろ、MT 言ってんだ、ワンバースで聞いてやれ。金ないでも着る口ベイベー、うるさいで先生、才能は天性、甘やデビする勝手に目はブラックでもいい寿司ベイベー、海外住むより家ベイベー、接客は手に歩き方経験、俺ズルもしない嘘もしない間違いない、アンティルファキンデニテン、 I do it するメリケンダンスウェイ、 No thinking just do it、手にメリケンサックウェイ、 Anything I do it、 広い大地と俺 do it、 No thinking just do it、これ全然足りてない。 Wow、 なけなし間に
をペイ金なくても向かってるネクストレベル、寝る間も惜しんでプレイ対象はでけ次の日を切れてね、毎日限界突破息が止まるまで来なゲームオーバー、広い今インドはオーシャン嫌なこと逃げたらこの先ノーチャンス、24何か追われてる明日まさても変わんねえ、やりたいことのためにメイク真似は嫌い I'm so fresh 下向いてたら同じパターン、気がついたらもうこんな時間、息が止まるくらい笑う、塵も積もりゃ山となる、寝ても来ても回るブレイン一切乱すことないペース、ヘイジはランダムヘロはヘイブン、仲間たちと切り抜ける、口閉まらずマシが遠く、無駄なことはないのかも、全てに美がありがとう、明日からも頑張れそう、 Anything I do it するメリケンダンスウェイ No thinking just do it 手にメリケンサックウェイ Anything I do it広い大地と俺 do it No thinking just do it 声全然足りてない Don't thinking just do it それいいね繰り返しが人生、ウイエイ、いらっしゃいませ先生、きっとこれ外人なら免税、ならハーフは半分でいいね、耳かっぽじってよく聞いて、お前がダメなの俺なら知ってる、でも大丈夫 Anything I do it do it Big wave には乗っていけ楽しいね、寝る間を死んでふざけてるって俺は真剣です、これ実際問題どうでもいい、お砂糖 and spice 素敵なものならいっぱい、アルミラスーパー戦隊みたいに警戒になってる、全部をやりまっせ、やってまっせ、何でもお任せ、湧き出るデビン温泉、旗から見たら超変、いちいち気にしてらんねん、毎日ゲリラその通りだ、そっとにろそっとにろ、金ないでも着る口ベイベー、うるさいぜ先生才能は天性、アマヤーデビする勝手に目はブラックでもいいですしベイベー、海外住むよりいいえベイベー、接客は丁寧歩き方経験、俺ズームもしない嘘もしない間違いない、アンテルファキンデイ Anything I do it するメリケンダンスウェイ No thinking just do it手にメリケンサックウェイ Anything I do it 広い大地と俺 do it No thinking just do it 声全然足りてない、wow。はい、というわけで、本日の、アシマンブロードキャスティングジャスティスナイトオンライントークパートは以上でございます。今日のゲストは、青森の伊能若手ラッパーデビン君でございました。この後、少し休憩を挟みまして、アシトパンダブロードキャストオンライン DJ タイムに入ろうと思います。何時頃から始めようかね。今ね、